とにかく一度調べてみるわ。ヤントム、狩りに行くのはやめて。ああ。ミカト、あなたは家に帰っていて。いい子だから。私もカムイコタンを一回りしたらすぐに戻るわ。ナコルル。ナコルル、俺は。ヤントム、あなたも家に戻っていて、お願い。ああ、でも、その前に聞かせてくれ。なあ、ナコルル、さっき何を言いかけた？俺、それ知りたいんだ。なんでもないの。ごめん、私行くね。もしも魔が襲ってきているなら、巫女として止めなきゃいけないから。いいのよ、これで。いいの。帝の家で待っていて。ただいま。おそらく魔が襲ってきているわ。
精霊たちが泣いている。マニ汚染されている。狂ってしまったの。ダメ、落ち着いて、正気を取り戻して。暴れないで。あなたは優しい子。今は魔に狂わされているだけ。あなたはいい子ね。もう暴れないわよね。私では救えないの。私のやり方では救えないというの。味方、どうしてここに。逃げて。私には命を奪えない。
ダメよ。ダメなのよ、ミカト。なぜ戦う術や痴漢仲間入り刀馬術を身につけているの？あなたには戦いを覚えてほしくなかった。だから私はあなたを。違うの、そうじゃないの。戦う術を覚えてしまったら、あなたも。いいのよ、それで。帝は自分で道を選んだんだもの。これで分かったでしょ。あなたの考えは間違っていた。綺麗事で何ができたのかしら。この場を切り抜けられたのは、帝が剣術を覚えた。それは事実よ。まさかあなたが帝に？そう、私が教えた。命を守る術を与えるために。そしてナコルル、あなたの目を覚まさせるため。あなたは帝に戦う術を教えるということが何を意味するか分かっているの？もちろん。ダメよ、これ以上繰り返したくないの。もうたくさんなのよ。あなただって分かってるはず。傷つくのは私たちだけでいい。もう終わりにしたいの。つまり何もかも私たちで終わりにする、そういうことね。
果たしてそんなことできるのかしら。それにすでに遅いわ。その時が来てしまったのだから。勘違いしないで。私は魔とは何の関係もない。その名は、羅生人、水木。それは、恐山に現れた。約1000年前に捨てられた赤子が、その憎しみの心で、魔と契約したとも言われているけれど、真意は私にもわからない。最初は怨念の塊、形のない存在だった水木は、成仏しようとした口寄せの女の体を取り込み実体化した。それによって水木の力は各地に影響を及ぼし始めた。多くの魔を引き連れ、すざまじい憎しみをあらわにし、水木は全てを滅ぼそうとしている。このままでは、すべては滅びの道をたどる。そうなる前に、水木の力を封じなければならない。大自然を救いたいでしょ。ならば私を受け入れなさい、ナコルル。欠けた存在は、一つにならなければならない。今のままでは、巫女の使命など果たせないわ。私とあなたは一つなんだから。気になるのなら、ナコルルに聞きなさい。ナコルルが私を生み出した、その真実を。